闇に波紋を当てれば。今俺のこの頭のことなんつった。ただならぬ不気味な頭部、一体どんなものを秘めているのか。今俺のこの頭のことなんつった。俺は今までの人生でいろんなものを見てきた。だがこんな変な頭は見たこともねえ。今俺のこの頭のことなんつった。ゲスな頭だ。今俺のこの頭のことなんつった。頭でけえ。今俺のこの頭のことなんつった。田舎者がでかい頭してんじゃねえぜ。今俺のこの頭のことなんつった。その髪は最悪ね。今俺のこの頭のことなんつった。溢れた頭だ。今俺のこの頭のことなんつった。その間抜けな髪を焼いてやる。今俺のこの頭のことなんつった。加藤な頭だ。今俺のこの頭のことなんつった。くだらねえ髪の毛の話なんて後にしな。今俺のこの頭のことなんつった。なんじゃそのみっともないブサイクな頭は。親が悲しむぞ。今俺のこの頭のことなんつった。その馬鹿げた髪はよく燃えるだろうな。今俺のこの頭のことなんつった。僕の髪型の方がお前のよりも洗練されてるな。今俺のこの頭のことなんつった。まともなヘアスタイルにカットしてやるぜ。今俺のこの頭のことなんつった。お前の髪の毛も知りながら部屋を吹いてやるぜ。今俺のこの頭のことなんつった。お前の髪の毛も知りながら部屋を吹いてやるぜ。今俺のこの頭のことなんつった。帽子でもかぶって隠した方がいいぜその頭。今俺のこの頭のことなんつった。砂鉄でも入ってるのその頭。今俺のこの頭のことなんつった。今俺のこの頭のことなんつった。思い上がった髪型は正さねばならん。今俺のこの頭のことなんつった。道端にへばりつく牛のクソのような頭だ。今俺のこの頭のことなんつった。グレートじゃねえ頭しやがって。今俺のこの頭のことなんつった。くだらねえ髪の毛の話なんて後にしな。今俺のこの頭のことなんつった。翔介くんのヘアスタイルさ、ちょっと古いかなとは思う。今俺のこの頭のことなんつった。その頭よ、ちょっと古すぎんじゃねえの。今俺のこの頭のことなんつった。話し合いだからはっきり言うわ。あんたの髪型ダサいのよ。今俺のこの頭のことなんつった。その髪型ダサいね。今俺のこの頭のことなんつった。変な頭してるだど。今俺のこの頭のことなんつった。おめえの髪型はロックじゃねえぜ。魂を感じねえ。今俺のこの頭のことなんつった。最低のヘアスタイルだな。今俺のこの頭のことなんつった。その頭まだ爆破させていないはずだが。今俺のこの頭のことなんつった。君よりも僕の髪型の方が整ってるわ。今俺のこの頭のことなんつった。シャバい髪型だぜ。今俺のこの頭のことなんつった。面白い髪型だぜ。今俺のこの頭のことなんつった。見て髪の毛だぜ。ついていけねえぜ。今俺のこの頭のことなんつった。このどぐされヘアが。今俺のこの頭のことなんつった。何よその頭。ダサい、すごくダサいわ。今俺のこの頭のことなんつった。老化させる必要がないくらい古臭い頭だ。今俺のこの頭のことなんつった。てめえのそのふざけた髪型イラついてしょうがねえぜ。今俺のこの頭のことなんつった。唯
デスな頭か。今俺のこの頭のことなんつった。あんたの髪型ぶっ飛んでるわ。今俺のこの頭のことなんつった。このリーゼント豚野郎。今俺のこの頭のことなんつった。ちくしょう、てめえのその頭気になんだよ。今俺のこの頭のことなんつった。そのダサい髪の毛内側からむしり取ってやる。今俺のこの頭のことなんつった。私にそのおかしな頭に対し目をつぶれと。今俺のこの頭のことなんつった。そのヘアスタイルいいね、すごくいいよ、超イケてる。今俺のこの頭のことなんつった。変な頭だ、踏みつけてやりたいね。今俺のこの頭のことなんつった。その頭かっこいいと思っているのか。なんだかそりゃお気の毒だな。今俺のこの頭のことなんつった。なんともひどい髪型だ。そんなヘアスタイルは我が国民には絶対させない。今俺のこの頭のことなんつった。下手してやった、ふざけた髪型だな。今俺のこの頭のことなんつった。魔王は相手の髪の毛の発する匂いを触覚で感じ、その匂いが大嫌いだった。今俺のこの頭のことなんつった。クレイジーダイヤモンド、一旦おめえを直せばよ。これで全然卑怯じゃねえわけだな。ドラララララ俺のヤスホ、マジに顔を歪めてやるぜ。俺のヤスホ、嘘でしょ。依然問題はなし。絶対に嫌い、こいつマジバカ。この自慢の頭をけなされるとムカッパラが立つぜ。なぜ頭に来るか自分でもわからねえ。きっと頭に来るってことには理由がねえんだろうな。本能ってやつなんだろうな。